ホワイトウィングスというものなんですけど、これ紙飛行機ですね。この間紙飛行機の本を買った二宮先生がですね、出してる設計した紙飛行機なんですけども、それがアマゾンで、発注しました。で、届いてですね、実際にもう一機ですね、そらくんが作ってしまいました。これです。出来上がったやつがこれなんですけど、まだ実際に飛ばしてはないんですけども、部屋の中で軽く飛ばした感じではですね、結構スーッと飛びました。こちらの方はですね、羽の部分は紙なんですけども、胴体部分は木ですね。軽い、これ何ていう木なのか知りませんけど、それがで作ってます。で、先端にはですね、これ今紙で閉じちゃってますけど、鉛ですね。この鉛が入れてバランスを取るような仕組みですね。結構高級なやつですね。この間買った本はですね、型紙が10枚ぐらいついて700円ちょっとでしたけど、これはですね2機セットですね。2機作れます。型紙が2つ入っててですね、950円ぐらいでしたね。だから本に比べるとかなり、高いやつなんですけど、まあ、その分よく飛ぶっていうことで、楽しみにしてるんですけども、この飛ばすやつはですね、この棒にですね、このゴムをこうつけてですね、パチンコのようにして、飛ばすみたいですね。そらくんはもう先に作ってしまったんで、私もこれからちょっと2機あるってことなんで、1機は私にいただけるってことですんで、これを作っていきたいと思います。これが筐体部分の板ですね。外してですね、2枚重ね合わせて筐体にするみたいです。それくん、何か言うことありますか？これバルサっていうの。じゃあちょっとこれからそらくんに何か自分で説明してもらいましょう、作ったやつを。はい、どうぞ。これが完成品。これね、ピントが合ってないけど、1号機。何が大変だと。これを切るのやつ、切るやつ、ね、これでもさ、なんか取れるんでしょ、ピッと押せば。違う、これだよ。これこれカッターで切んないといけない。これ3枚型紙ありますね。これがメインの羽でどんどんこうつけていくんでしょ。そう、これが主翼のこの部分。これをハサミで切って、その前にこれを筐体をつくんでしょ。そうで、ここね、ここのロゴのちょうどその下に重りが入ってる。やっぱりそうで、これがバルサの胴体。これ押せば普通にこんなふうに取れるから。で、これが自分で作ったやつ。これが一番よく飛ぶ。これの次によく飛ぶやつ。飛ばしてみようか、これ。うん。いいね。いい？この投げて。お、いいね。いい感じで。土手から飛ばしたらもっといいな。明日土手に行く予定になってます。で、これゴム型パルト。これで、これを作んないと、これ作っといてね。ゴムで飛ばすように。ここに引っ掛けるの。この棒ってなってるところ。いや、楽しみだな、どのくらい飛ぶか。ね。で、あと安い。全然飛ばないからどっちかだと思うよ。こんな感じ。